地域を調べ、新聞を作ることを通じて自分たちの暮らしを知る、飛び出せ学校。今回は佐伯市青山小学校です。飛び出せ学校、大分県南部、佐伯市の中心から少し離れた青山地区は、米作りに最適な土地と透き通った上質の水が流れる自然豊かな地域です。今回新聞作りに取り組むのは5、6年生の9人。青山地区の自慢について調べ、新聞を作ります。最初は新聞の作り方から学ぼう。新聞作りについて教えてくれるのは、大分合同新聞社元佐伯支社で現在報道部の佐藤由香記者。まずこれが一つ目ですね、ノート。あ、今日ちょっとみんなノート持ってるかな。ノートを持ってメモを取って、今回もこれから取材だと思って、まず今回もあのノートとメモを取ることから始めてみませんか。皆さんが作った記事は大分合同新聞の夕刊に載ることになります。こういうふうに、で22万人以上の人が読みます。一家に1枚だと思うので、それでそれだけ多くの人に伝えたいことがを皆さんはこう選んで記事にすると思うんですけれども、1番目は誰に取材に行くか決めることです。これは重要。例えばあの稲刈りとか自然って言った時に、稲刈り取りたいなとか米作りの取りたいなと思ったら秋しか取れないみたいなことがあるんで、先にまずはどんなことを写真を撮るかっていうのを決めて、それがいつ写真が撮れるかっていうところまでちゃんと考えてください。あのどんなことを聞きたいかっていうのを一つ一つ書いておくといいです。そうすると後で、あ、こんなこと聞けばよかったのにっていうふうにあの後悔することがないですね。そして、まあ、相手の人はすごく忙しい中で、もしかしたらみんなのために時間を取ってくれてるかもしれないので、ちゃんと忙しい中取材をさせていただいてありがとうございますというふうにお礼を言うようにしてください。いつどこで誰が、何をどうして何をしたか、これはあの記事書くときに絶対なければいけないことっていうふうに言われているので、質問票とかに一応この3つの要素を書いていって、それが全部埋まってるかっていうのを確かめてみると、あのオチがなくていいかなと思います。遠慮せずに質問したりして聞き返したりすることも大切です。自分が理解してないものを記事に書くっていうのはちょっとやっぱりできないし、間違いがあるかもしれないので、多分あの取材相手の人もあの親切に教えてもらえると思います。次に写真の撮り方について大久保カメラマンが説明します。写真を皆さん撮ってると思うんで、まあ、写真は撮り慣れてると思うんです。なので、あとは、まあ、うまく撮るコツが何個かあります。こう、あ、タスク君はね、何も言わなくてもいい表情です喋りながら半分覗かないでも撮ったり、もう最初だけ投資を徹底してて、こうこのまま喋ってて、じゃあ今日何食べましたか、タスク君、朝味噌汁、はいっていう感じで撮る時もあるんですけど、これも難しい、ちょっとやっぱ喋りながら撮るってちょっと難しいので、その人が一生懸命喋ってるところをそう撮ると取材してる感じは出ますよね。一生懸命それを喋ってくれてるっていうことが出るので、そういうやり方はありです。新聞記者さんが使う道具で IC レコーダーという録音する機械があることを初めて知りました。青山のことがいろんな人に分かりやすく、書いた新聞にしたいです。カメラで取材をするときに、一気に30枚や40枚や50枚も撮ることは知らなくて、そういうことやいっぱい分かったのでよかったです。みんなにすごいなと言われる新聞を作りたいです。新聞を作るために必要なことは分かったかな。次回子どもたちは学校を飛び出して取材へ出かけます。
今日は取材にやってきました。やってきたのは学校の近くにある地元の野菜や加工品などを扱うお店、青山ピンコロ軒。お店を運営する青山女性百人会の皆さんに話を聞きます。今日は取材をさせてもらいます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ピンコロ軒という名前の由来は何ですか？まあ、ピンピン元気でコロコロ笑いながらお餅を作ろうということになってます。ピンコロ軒はどんな願いで作られたのですか？年を取ってしまうと外に出ることが少なくなるので、ここでみんなで一日一回でも会って笑って話せたらいいなというところで作りました。よく売れる人気のものは何ですか？あ、お餅です。はい、夏のお餅と冬のお餅があります。それとお正月のお餅がありますが、もう通常お餅です。お客さんはどのようなところから来ますか？お客さんは、最近もちろん青山の方も多いのですが、最近市内、東北は大分、注文は神戸の方からもあります。仕事で嬉しいことは何ですか？嬉しいことはお餅が美味しかったのであの人からいただいて今日また買いに来ましたというリピーターの方がどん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 増えることです。記事を書くのに困らないくらいの質問は聞けたかな？入れますよ。ちょっと抜いて。いい？これまだ使わずいけん。これ家でやったことある。今からちょっと5分ぐらい。4、5分ぐらい。お店で一番人気のピンコロ餅作りを体験させてもらいました。おしゃれだらけん。あんこ入れたらもうおしゃれだらダメよ。おしゃれだらほら、ちょっと出た。こういう感じ。ところにこう、真ん中シワを作る。真ん中に。うまい。後ろ見て。ここで。ほら、綺麗。やべえ、しまった。もう何個出たの？ずっと持っとったよ。ただ、体が使える。くっついて、くっついて。よっしゃ。俺、届かっ。おいしそうなお餅が出来上がったね。これも綺麗よ。ピンコロ軒という名前の由来がすごかった。ピンコロ軒にたくさんの人が来るように書きたいです。毎年餅つき、やってるけど、今日は違うやり方でやってみて結構うまくできたと思います。ピンコロ軒を移して、この青山の PR になればいいなと思います。どんなのがあるか予想してみますか？予想してみようか。次回、子どもたちは新聞のレイアウトについて勉強します。今回は新聞のレイアウトについて大分合同新聞社整理部の諏訪記者から話を聞きました。で、今日は整理部中とこから来ました。で、整理部は何するかって言ったら、この新聞の見出しをつけたりする部署なんですね。で、前回は多分記者の先生が来たと思うんですけど、今日は見出しの先生です。私はみんな取材たくさんしてくれたね。で、作文書いて記事にしてくれたね。その記事の見出しをみんなでつけていきます。それを発表してこれからどうするかっていうのを最後にまとめたいと思います。一番大きい文字が書いてあるところが頭です、ね、こうやって文字の大きさがたくさんあるけん、そうやって大きい順に読んでいったら今日のニュースの大事なところっていうのが分かったりします。で、みんながさ、今日何するって言ったら見出しをつけるって言ったね。で、その見出しっていうのがここ、みんなが大きい文字って言ったところ、これが見出しです。同じページに同じ言葉は使えないっていうルールがある。初めて知ったやろ。そう、ちっちゃいのもそう、うん、キーワードをみんなで一個ずつ出し合って、そのキーワードをこのくらいの文字で、で、同じ言葉を使わないようにしたら見出しが出来上がります。みんなに考えた記事を発表してもらいます。美味しいお米が取れ、美味しいお餅も作られています。
アユの蝶掛けは佐伯市の万丈川と片田川で行われている伝統的な漁法です。青山アユの美味しさの秘密について教えていただきました。豊作を祈るたびに津踊りの奉納が始まったそうです。ピンコロ店は青山女性100人会という団体が2005年にオープンしたお店です。最初にこれやな、青山っていうのを出してあげます。あとはみんながここが大事っていうのを出してほしいんやけど、このリードの中で何が大事だと思う？お、自慢やね。そう、最初の自慢っていうのも入ったね。で、3つ入れたいっていう中の1つだけ入れたね。で、いっぱいっていうのも出てきたね。で、いっぱいっていうのを豊富にしたね。で、最後の一番大事っていう青山も入ったね。4つ入ったね。こんな風にしてみんなにつけてもらいたいんです。メインの見出しが決まった後は各見出しを班ごとに分かれて話し合います。ね、ルールの1と2もどっちもクリアしてるからいいかなと思います。すべて見出しが決まりました。次の授業ではレイアウトの仕方を教えてもらいます。まずは見出しやイラストの最終仕上げから、墨の方までしっかりと塗って、色は濃くはっきりと。みんな大変な作業だけど最後まで頑張って。じゃあみんな頑張って書いてくれたので、これを見出しにしてこっちでつけたいと思います。どこに置くっていうのを決めてもらいたいんですよ。この中だったらどこが一番目立っちゃう？そうやろ？だけみんなで、一番目立つところに置いてあげようと思って、一番大きい見出しをここに置きました。新聞ってみんなが目が行きやすいところの順番に大事な記事を置いていくんです。この4つの記事を2、3、4、5のどこに置こうかっていうのを次の時間に考えたいと思います。誰とか言うじゃん。誰とか川でしょ。どれが目立つの？みんな一個いけたし。マック、水、やっぱりここ、ピンコロ県などではお餅が使われるから、どうして そのお餅はどこのところで取れた米なのかを知るために、ピンコロ県の横に米を書きました。そして米を育つためには水がいるので、その隣に川をしました。2番の花のところに杖踊りをしました。杖踊りは、長い歴史があるから腹の部分にしました。とここの部分は、お米にしました。キャラクターが面白いから見てくれそうだからです。はい、ありがとうございました。それとも素敵な発表でした。最初に発表してくれたこっちがいいと思った人、私もこっちで頑張って、で、こっちが言ったみたいに色が綺麗にバラバラになるように、一つのところに地味なところが固まらないようにしながら考えて、この順番で作ってきます。新聞の記事の配置などや、杖踊りなどの伝統のある歴史などが知れてよかったです。家族の人たちにも見てもらいたいです。前回の授業の見出しのことについてと、絵のことについての内容が一個一個違って、とても分かりやすい授業だったです。僕は、この学校に、転校してきたので、その前の学校の人たちに、見てもらいたいです。次回ついにみんなの新聞が完成します。どんな新聞になったのかな、お楽しみに。ついに子どもたちの新聞が完成しました。新聞のね、もうほとんど完成版、これを見せたいと思います。じゃーん。おー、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 
良さそう。今回、子どもたちがテーマに4つのことを選びましたけど、実は子どもたちにとっては目新しいものではなくて、下級生の頃から、自然に当たり前に触れている青山のことについて改めて調べるという活動でした。子どもたちは、新聞を作るっていう目的を持ったことで、地域の人たちの願いに触れたり、もう一度青山の良さを再確認したりしながら、新聞を作る活動ができたと思います。日頃からお顔は存じている方ばかりです、お世話になっている方ばかりですが、改めてこう正しく取材をして聞いたことを伝えようっていう気持ちが子どもたちの中にあったと思います。取材の仕方ですとか、あと決まった時数に記事を選んでこう入れていくこととか、見出しを考える、そういう作業を実際に教えていただいて、私自身も知らないことがたくさんあって勉強になりました。日頃から新聞を読みましょうっていうことを子どもたちにいつも言ってますので、今回の体験をまた子どもたちに伝えながら、新聞を読む子どもを育てていきたいと思っています。まず一番はお家の方たちに見ていただきたいです。それと地域の方に見ていただきたい、青山の子どもたちが頑張ってますよっていうことや、青山を大好きな子どもが育ってますよっていうことを伝えたいと思っています。